い、こんばんは、かっこいいギタリストの竹下敦です。先ほどね、私のギターの師匠である、レイ・アルフォンソ・ショーダ氏の、お宅に、お電話させていただきました。たくさんの、ね、方が集まってパーティーをされていたそうで、多くの方から敦君頑張ってと応援の言葉をいただきました。で、皆さんがおっしゃられたのは、タバコやめなさいと、もっと素敵な声が出ますよとおっしゃっていただきました。私もね、ここ1年ほど、スロバキアからね帰ってきてタバコを吸っていたんですが、完全にやめるっていうとね、ちょっとそれもまた違うかなと思うんですが、少しでも自分が美しい声を出したり美しい音楽を、奏でたりするために、最善を尽くすために、タバコを休むことにいたしました。これからね、少しずつ声の方も変化していくと思います。本当に先ほどお電話で応援いただいた皆さん、本当にありがとうございました。電話なんでね、なかなか明るく振る舞いましたけど、私はね、ちょっと涙弱いところがあるんで、電話切った後で、一人しくしくと涙を流しました。音楽出版社のね、二木さんも子供の頃からのお付き合いなんですが、二木さんにとってはただのが緊張だったでしょうからお忘れでしょうが、私は二木さんのことを忘れることはございません。またぜひね、二木さんに、注目していただけるような、音楽家になりたいと思います。それでは、また新たな竹下敦第一歩でございます。よろしくお願いいたします。